あれ、どっか行ってきたんですか？まあね、すいません、質問があるんですけど、はいフクロウってお風呂に入るんですか？たらいにね、お水とか貼っとくと、自分からね、進んで入ったりね、好きなこと嫌いな子もいますね。暑い時とかね、体がちょっとむずがゆい感じの時とかね、皮脂だったりね、ちょっとした汚れをね、洗い落としたりとかね、ガチャガチャって汚れを流すような感じでね、入ったりします。体をね、震わして水を切って、天日にね、自力で乾かしたりしますね。